城主様のため命を懸けてご奉仕します。この身が朽ちるまで、いえたとえ朽ち果ててもあなた様に全てを捧げます。王様のそばがいい。丁寧に扱ってくださいま。お見せいたします。疾風甚大、暴れ馬のごとく、愚か者に身も凍るように。ああ、ずっとこのままでいられたら。継承されし古き力、くるい泣いたってもだ。どの銃、荘厳なる英知の神髄。疾風甚大、どの住人をご所望ですか。継承されし古き力、解放いたします。クレームシャーキーに溺れなさい。五感にして差し上げます。泣いたって無駄ですわ。荘厳なる英知の神髄、継承されし古き力。愚か者に身も凍るような恐怖。どの住人をご所望ですか。五感にして差し上げますわ。継承されし古き力、解放いたします。クレームシャンティに溺れなさい。五感にして差し上げますわ。荘厳なる英知の神髄。疾風甚大、継承されし古き力、解放いたします。愚か者、どの住人をご所望ですか。五感にして差し上げますわ。どなたから収監しましょうか。やめちゃってもいいでしょうか。五感にして差し上げますわ。剣に打ち払ってみせましょう。剣に打ち払ってみせましょう。荘厳なる英知の神髄。疾風甚大、暴れ馬のごとく。うわぁ、ちょっと、いきなりは。愚か者に身も凍るような恐怖を。五感にして差し上げますわ。愚か者に身も凍るような恐怖を。継承されし古くクレームシャンティに溺れなさい。五感にして差し上げますわ。でもいいでしょうか。五感にして差し上げます。愚か者に
身も凍るような恐怖を。それで GBA 来ちゃうよ。さあ行くよ、トリちゃん。継承されし古き力、解放いたします。クレームシャッキ原理を打ち払ってみせましょう。埋めちゃってもいいでしょうか。俺かな。一体何を。それで GBA にしちゃうよ。五感にして差し上げますわ。埋めちゃってもいいでしょうか。継承されし古き力。さあ行くよ、トールちゃん。進学について教えて差し上げましょう。今週の面前ですよ。それでちっぱよ。もう少し優しく。愚か者に埋めちゃってもいいでしょう。クレームシャンティに溺れなさい。五感にして差し上げます。命ある者たちよ、聞きなさい。クレームシャッティー。愚か者に身も凍るような恐怖を。進学について教えて差し上げましょう。埋めちゃってもいいでしょうか。命ある者たちよ。さあ行くよ、トールちゃん。もう少しや。愚か者に権利を打ち払ってみせましょう。もう少し優しく。進学について教えて差し上げましょう。これ一体何を。命ある者たちよ。さあ行くよ、トールちゃん。それで GBA 来ちゃうよ。愚か者に身も凍るように恐怖を。埋めちゃってもいいでしょうか。さあ行くよ、トールちゃん。心は捨てて徹底的に。命あるもの。埋めちゃってもいいでしょうか。進学について教えて差し上げましょう。命ある者たちよ。埋めちゃって。もう少し優しく。さあ行くよ、トールちゃん。それで GBA 来ちゃうよ。愚かな権利を打ち払ってみせましょう。でもいいでしょうか。命ある者たちよ、聞きなさい。継承。一体何を。
るよ、ロリ。これで CDX 超えちゃってもいいでしょうか。愚か者に身も凍るような恐怖。命ある者たちよ、聞きなさい。クレイムシャンティに溺れなさい。愚か者に身も凍るように恐怖を。継承されし古き力、解放。命ある者たちよ、聞きなさい。心は捨てて徹底的に燃えちゃってもいいでしょうか。五感にして差し上げますわ。クレイムシャンティーを。これで CDX ちゃうよ。そばがいいの、ダメかしら。さあ行くよ。まだ笑うのは早いわよ。燃えちゃって。命ある者たちよ、聞きなさい。五感にして差し上げますわ。クレイムシャンティに溺れなさい。継承されし古き力、原理を打ち払ってみせましょう。進学について教えて差し上げましょう。褒めちゃってもいいでしょうか。原理を打ち払ってみせましょう。さあ行くよ。命ある者たちよ、聞きなさい。進学について教えて差し上げましょう。権利を打ち払ってみせましょう。これで CDX ちゃうよ。王様のそばがいいの。おもちゃ、もう少し優しく。何よ。さあ行くよ。命あるも継承されし古き力、心は捨てて徹底的に。褒めちゃってもいいでしょ。それで CDX ちゃうよ。愚か者に身も凍るような恐怖を。私の上司様への思いが勝ったようですね。